今日はいつもね自転車に乗って来てるこの向こう側の河川敷までですね、今日はジョギングして来ました。やっぱね自転車よりね走る方が本当ゆっくりゆっくり走ったんですけど、だいたい3キロ弱ぐらいですかね。それでもねもうちょっとヘトヘトですね。ちょっとだけ休憩してまた帰りたいと思います。はい、ちゃんとね帰らないとこの後レッスンもありますから、ちょっと休憩して、はい、また走ろうかなと思います。はい、きついですね。今日は、2日前に続きまたね向こう側でアスファルト走るのちょっとねやっぱ足にちょっと負担が大きいかなと思って向こう側まで自転車で行ってで、向こう側の河川敷を、どれぐらいかな、30分弱ぐらいですかねジョギングしました。昨日はもうね筋肉痛がすごくてね、はい、階段の上り下りとか大変でしたけど、今日ちょっとだいぶ収まってきたんで、はい、ゆっくりゆっくり走ってみました。なんか昨日ちょっとね自分の走ってる姿がね、どんな感じなんかなと思って、撮ったのを見て YouTube でねマスターズのねマスターズ陸上のねどれぐらいの年代の人と同じぐらいかなと思って見たんですけど、90歳代ぐらいでしたね。一人ね104歳のねすごいおじいちゃんいたんですけど、100メートル走ったらどうですかね、勝てるかなこれ。はい、後でね検索してみてください。100歳超えて100メートル全力疾走できる人がね世の中にいるんですね。90歳代はね、とんでもないスピードで走ってましたね、またね。びっくりしましたね。はい、1位のね、90歳代でね、優勝したおじいちゃんとかね、相当速いと思いますよね。はい、ちょっと YouTube で見てください。概要欄にも貼っときますんでね。はい、
はい、じゃあこれからちょっと自転車でね帰ろうと思います。なんか周りにね鳩がいっぱいね寄ってきたんですよ。すごいね、なんか鳩だらけになってきました。餌もらえると思ったんですかね。ごめんね。